にちは、こんばんは。中尾のハッピー結婚しようチャンネルです。埼玉県児玉郡上川町にあります城峰公園キャンプ場に冬桜が咲いたそうなので、またお邪魔しました。関東ふれあいの道っていうのがあるらしいですね。結構ね、長いコースみたいですよ。手洗いがあって、ほら咲いてますよ。わかります？あ、ほらほらほら、こんな感じです。こっから行けるんだよね、そこにね。売店のねところから階段があって上がってくるとね、ここに出ます。こんな感じですね。今日ね、残念ながら雨降ってるんですよ。なもんで見えますかね。かんな湖なんですけどね、こんな感じです。晴れてればね、もっと綺麗なんだけど、ちょっと残念です。下に見えるのが下久保ダムです。これからね、少しね紅葉し始めた木があるから、これからね、またしばらくもっと綺麗になりますよ。見晴らし台みたいになってるんですよ。こんな感じです。キャンプ場の方にね降りていっています。音楽今日流れています。この絵がね、見晴らし台だったとこですね。もう少し経つとね、もっとたくさん咲いて綺麗かもしれないですね。まだちょっと咲き始めっぽいですね。木によって違うんだね。木によるんですね。
ぶりなんよね。結構咲いてますね、あの木はね。冬に咲く桜には冬桜、10月桜、寒桜、寒日桜などの種類があります。冬桜は一重の白い花を、10月桜は八重の淡いピンクの花を11月下旬から12月にかけて咲かせ、春にもまた咲きます。寒桜や寒日桜は暖かい地方1月から2月にかけて咲きますが、花は早春に1回咲くだけです。この城峰公園の桜は10月桜の改良種で、八重咲きの匂いのある可憐な桜です。デッキになってるんだけど、結構これ咲いてるね。八重なんだって。10月桜っていうらしい。こんな素敵なウッドデッキになってます。ここにもあるんだけど、こっちも行けるようになってるんだね。ちょっと降りて行ってみますね。もうちょっと経ったらね、今ね、まだこれから桜、10月桜っていうらしいんだけど、これからね咲く感じなんです。まだ咲き始めなんですよね。でね、ここにね楓があるんですよ。だからもうちょっと経つとね、桜と紅葉と両方でめっちゃ綺麗だと思います。見にもね、またちょっと桜園で行ってみますね。めっちゃ広いんですよ。